疲れが溜まって体が重い。原因はエネルギー不足かもよ。活性型ビタミン B2 が脂肪の代謝を助けてエネルギーに変える。疲れのチョコラローヤルティー。ドリンクも疲れにストライク。元気出していきましょう。エーザイ